小林武ラブ、ちょっと話してみよう、お前な。河村、お前の母親に何か嘘つき聞かれたみたいだけど、俺変な土方の兄ちゃんと喧嘩してボコボコにやられてないから、それケンジと話してるけど、ないくつもね、あるうちの被害届って下げてやったのをね、その土方の兄ちゃんが俺に唾を吐きかけてきたから俺が訴えたんだ。俺も吐き返したけど、ボコボコになんかされてないからな。なんでお前、あのお前ら国彦、増田出てこないじゃん。増田信明な、増田信明なんで出てこないのか分かるよお前。河村、分かんないのお前な。俺ルートの2公演のやつ、俺タイマー貼ったの知ってる？2個目の頭な。一発も食らってない、フルボッコにしちゃったよね。警察の前でも思いっきり顔面に蹴り入れてあったね。相手が訴えるとか訴えで、お前から喧嘩ってきたのに警察に訴えるじゃねえんだよっつってよな被害届なんか出させなかったから。出しても無駄だけど、どうせ